ファンキーズトイちゃんの今日はいろいろな車のパズルで遊んでみたいと思います。では早速始めてみましょう。まずは4つの角から埋めていきましょう。端の方から埋めていこうね。こっちが端だね。これはこっち。これはここだね。こっちが端だね。これはここ。こっちが端だね。こっちが端だね。これはここ。これはこっち。これはこっち。これはこっち。このピースはどこかな？ここかな？ここかな？わかった。ここだ。これはここ。これはここ。これはここ。完成です。レッカー車、ゴミ収集車、パトカー、Police car. パンダバス、Bus. キャンピングカー、タクシー、
はしご車、 fire engine, 大型バス、 bus, パワーショベル、 power shovel, タンクローリー、救急車、 ambulance, ロードローラー、ダンプカー、トラック、 truck, 路線バス、ミニバス、キャリアカー。今日はたくさんの乗り物について学びましたね。皆さん楽しかったですか？面白かったお友達はいいねとチャンネル登録よろしくお願いします。ではまたね。バイバイ。